皆さん、こんにちは。DPI、障害者インターナショナルの頭文字ですが、DPI 日本会議の副議長をしております。尾上と申します。よろしくお願いします。今日はこれからですね、来年の4月、2024年の4月から実施されます。改正障害者差別解消法、それと合理的配慮、改正障害者差別解消法と合理的配慮について、お話をしてまいりたいと思います。今日はですね、オンラインですので、上半身しか映ってないから分かりにくいかと思いますが、実は車椅子、今日も電動車椅子で、この場に、おります。私は子供の時から障害を持って、生まれ育ってまいりました。ちょっと私の自己紹介をさせていただきますと、1960年に大阪で生まれまして、で、1歳で脳性麻痺という障害、診断ありましてですね、小さな時から立ったり歩いたりするというのが苦手なものでした。で、子供の時にはですね、養護学校、今でいう特別支援学校ですね。それと、障害児の入所施設、で過ごしていました。そして中学校から地域の学校へ行くことになったんですけれども、その後、大学に進みまして、障害者運動の仲間と出会って、以来45年間、障害者運動に参加をしているものです。駅とかのバリアフリー、駅のエレベーターをつけたりのバリアフリーや、同じ障害を持つ仲間の自立生活支援に取り組んできたりしていました。で、2004年から DPI 日本会議の、事務局長、選任をいただきまして、国の障害者政策委員というものを務めたりですね。あと内閣府というところで、今日のテーマであります、障害者差別解消法の準備に当たったりいたしました。また、国連の障害者権利条約の批准や、審査などにも関わってきたものであります。現在、DPI の副議長と、今日のテーマに関わって言いますと、障害者文化芸術ネットワーク、そちらの方の副会長もさせていただいております。また、内閣府の障害者施策アドバイザーも務めております。先ほど申しました障害者権利条約の批准関してなんですけれども、これは2013年の国会での参考人質疑の時の風景の写真なんですけれども、この時に障害者権利条約の批准をぜひ進めていただいて、さらにもっと前に前進していただきたいという話をいたしました。そういった参考人質疑の影響もあって、翌年のですね、2014年1月20日に日本も障害者権利条約を批准しました。この障害者権利条約を批准する上でどうしても必要な法律というのが障害者差別解消法ということなんですね。そういう意味では今日これからお話をする内容というのはある意味国際基準、国際的なスタンダードだということをちょっと念頭に置いて聞いていただければなと思います。そして私とですね、今日のテーマであります文化芸術とのつながりということを、少し紹介をさせていただきます。私はですね、今から半世紀前、小学校5年の時に障害のある子どもが集められた障害児施設に入所をしていました。もう今から50年も前のことですので、外泊は年に2、3回あるだけ。
それ以外はもう24時間施設の中で過ごす。そういった生活が待っていました。で、その時にですね、実は、個人の私物は持ち込んではダメというルールだったんですけども、隠して持ち込んだトランジスタラジオ。そのラジオから流れてきた音楽、深夜放送を隠れて聞いてたんですね。そこの、ラジオから流れてきた音楽がすごく衝撃でした。あ、こんな音楽がこの世の中にはあるのか。特に24時間閉じ込められた場所でしたので、そのラジオが世界へつながる窓だったな、というふうに思います。で、以来音楽が大好きになりまして。で、中学校から家の近くの地域の普通中学へ行くことになったんですが、そこでもやはりその音楽を通じた人間関係、友達とのつながりっていうのが非常に大きな意味を持ちました。私は子供の時は親と一緒でしか外出をする、電車やバスに乗るということはできなかったんですけれども、中学校になって友達にレコードを買いに行こう。外国から直輸入の珍しいレコードを扱っている店があるんだ。というふうに誘われてですね、同じ世代の同じ趣味を持つ友達と出歩く、その開放感味わったんですね。そういう意味では週末はいつもレコードを友達と買いに行きまして、で、その後、その友達の家で音楽談義をする、そういう日々で過ごしましたし、あるいは、コンサートやロックフェスなどにも、友達と行きました。そういう意味で文化芸術というのはそれ自身の楽しみ加えて、やはりそれを通じていろんな人との出会い、つながりがある。それだけやっぱり人生を豊かにするものだな、というのが実感なんですね。で、ちょっと次のスライドを見ていただきます。これはですね、文化庁の事業であります。障害者の文化芸術フェスティバル。その文化芸術フェスティバルの合理的配慮ガイドラインを、私ども、他の皆さんと一緒になって作ったんですけれども、それの関東文ということでちょっと、書いた文章なんですね。残念な思い出の場からすべての人が楽しめる場へということで、今現在私たちの日常というのはこんな感じなんですね。映画館の車椅子座席は往々にして最前列の端っこにありまして、見てるうちに首が痛くなっていくんですね。あるいは手話や字幕がついたバリアフリー映画。そういったバリアフリー映画も上映されるようになってきましたけれども、限られた場所、時間帯でしか上映されないことがあります。例えば平日の朝9時ぐらいの時間とかね、仕事を休んで見に行かなければいけない。そういうようなことがあったりします。さらには満員を理由にコンサートの途中で退席を求められることすらあるわけなんですね。そういう意味では日本では劇場や映画館というのは障害者にとって残念な思い出の場になることが多い。それが現状なわけです。でも、少しずつ今、日本でも変わりつつあります。オリンピック、パラリンピック、オリパラを契機にいろんなものが動き始めましたし、そして今日これからお話をいたします、障害者差別解消法の効果で文化芸術の分野での合理的配慮も徐々に広がっている。これをさらにもっともっと進めていきたいなと思って今日これからのお話をさせていただきます。さて、このスライドはですね、障害者差別解消法の概要の、スライドです。障害差別解消法、正式名称は一番上に書かれている長い名前なんですね。正式名称は、障害を理由とする差別の解消の推進に関する
法律。これが正式名称なんですが、長いので、大体障害差別解消法というふうに略して使います。そしてこの障害差別解消法が禁止をしているものっていうのは2つあるんですね。一つは、障害を理由にした差別的取り扱いを禁止をする。障害のある方、車椅子だから、あるいは盲導犬を連れ取られるから、もう入場をお断りします。いうようなこと。これは、行政機関、民間事業者、関わらずどちらもダメですよ。いうことだったんですが。もう一つ、合理的配慮の不提供、合理的配慮をしないことも差別に当たりますよ。だから、ちゃんと合理的配慮を提供してくださいね。いうことが、この障害差別解消法が求めている二つ目のことなんですね。この合理的配慮の提供に関しては、実は今現在は、行政機関などはですね、法的義務なんですけれども、民間の事業者さんは努力義務だったわけですが、これが2024年の4月から法的義務になる。2024年の4月から事業者もこの合理的配慮が義務付けられるというふうになったわけなんですね。さて、この障害差別解消法の大枠をもう少し確認をしておきたいと思います。この障害差別解消ということで、差別という言葉でね、ちょっとエッジの立った感じがするかと思うんですけれども、実はこの障害差別解消法が求めているものというのはですね、障害の有無によって分け隔てられずに一緒に生活ができる、一緒に学ぶことができる、一緒に文化芸術を楽しむことができる。そういうふうなインクルーシブな社会。これが障害者権利条約が求める社会ですね。インクルーシブな社会。みんな一緒になっていろんなことができるような社会を作っていこう。で、じゃあそのためにやっぱり障害差別があると、そういうこと難しいですよね。なので、障害差別を解消しましょう。ということなんです。で、二つ目がですね、この障害差別解消法の対象になる人は、すべての障害者手帳を持ってない人も含めてすべての障害のある人対象になるということなんですね。ちょっと法律の条文なので、難しい部分もあるかもわかりませんが、大事なところまで読みますね。身体障害、知的障害、精神障害、発達障害を含むその他の心身の機能障害があるものであって、障害及び社会的障壁により、継続的に日常生活、または社会生活に相当な制限を受ける状態にあるものを言う。これが障害差別解消法の対象になる障害者ということなんですが、ここで大事なのはですね、その障害及び社会的障壁により継続的に日常生活や社会生活に制限を受ける人。その人自身の障害、私で言えば立ったり歩いたりすることができないという障害だけではなくて、社会の障壁。例えば、建物の入り口に階段しかなくてですね、段差しかなくて、車椅子では上がれない。そういった社会の障壁によって制限を受けている。そういう考え方、社会モデルの考え方をとっているわけなんですね。この社会モデルっていうのは実はこの障害者差別解消法や合理的配慮を理解する上での非常に重要なキーコンセプトになりますので、後で詳しくご説明をさせていただきます。で、さて、この障害差別解消の大枠ということで、禁止される差別は2つの種類があるということです。一つは
不当な差別的取り扱い。入場制限であったり、拒否であったり、いうようなことですね。で、二つ目、合理的配慮を行わないこと。これも差別ですよ。で、合理的配慮を行わないことを禁止をするということは、すなわち合理的配慮をちゃんと提供してください。ということなんですね。で、2024年4月から民間もこの合理的配慮の提供義務は法的義務になるわけです。で、この義務付けの対象2つあります。1つは行政機関等ということで、国や自治体、あるいは独立行政法人、例えば国立の大学ですよね。そういった独立行政法人。で、2つ目、事業者。営利、非営利関係なく一定の事業を反復行っている事業者ということで、文化芸術に関わっておられる皆さん、多くはこの事業者、範疇に入るのではないかと思います。さて、障害と社会モデルということ、これをこれから少し時間をいただいてお話をいたします。このスライドはですね、私が内閣府にいたときに、他のスタッフと、相談をしながら作った、その社会モデル、障害差別解消法のテキストなんですね。なのでちょっと私自身が障害者ではあるんですけども、障害のある方ということで、ちょっと他人行儀な書き方になっているところはご容赦ください。突然ですが、障害とはどこにあるでしょうかということで、これは車椅子。これは私と思っていただいたらいいと思います。このスライドを見ていただきますと、階段の前で佇む尾上。やっぱり車椅子だと階段しかないところは2階に上がれなくて不便だな。差し障りという意味での障害あるな。そういうことがわかりますよね。でも、その階段のあった場所にエレベーターができた。じゃあエレベーターがあれば、私は車椅子のまま、スイスイと2階へ上がっていけるわけです。差し障りという意味での障害はなくなるわけなんですよね。でも、車椅子である私自身は何も変わっていないわけです。変わったのは、エレベーターがついた。周囲の環境が変わった。ということなんですね。そういう意味でこの障害っていうのは、障害者本人の機能障害を指すのではなくて、社会の様々な障壁によって生まれる。これが社会モデル。障害者権利条約が採用している世界の潮流の考え方なんですね。で、この社会モデルの立場に立って、この障害差別解消法は、そういった障害者の社会参加を制約をしている社会的障壁を取り除く。そのことを目的にしているわけです。で、実はこの社会モデルの考え方、その考え方を深めていきますと、合理的配慮ということについての理解もさらに深まるんですね。差し障りという意味での障害は誰にでも起こり得るということなんです。この図は、いわゆる健常者、障害のない人と言われる、図のイメージなんですけれども、階段も何もなく、断崖絶壁ですとね、健常者と言われている人でもどんな人でも2階へ上がれないですよね。そういう意味で2階へ上がれないという差し障り、障害があるということになります。ね、駅に階段もないような駅があったら困りますよね。じゃあ、はしごを持ってこよう。はしごを一回一回持ってくると2階へ上がれる。この一回一回はしごを持ってきて設置する。これが障害差別解消法でいう合理的配慮。具体的な個別の場面で対応するということですね。でもさらに、
そんなの一回一回ね、階段を使うたんびに駅員さんにはしご持ってきてもらってなんてとてもできないですよね。最初から階段をつけとけばいいわけですよ。歩ける人にとっては階段は環境整備だったんだな。これが障害差別解消法でいう環境の整備なわけです。でもね、駅に階段があって、歩ける人にとっては環境整備してくれてよかったね。誰も言わないですよね。階段のない駅なんかできたら、こんな、なんていうか、不良の駅を誰が作ったんだ、なりますよね。実はですね、合理的配慮をしないことも差別だという考え方。なぜそういうふうに言えるのかということなんですけれども、実は障害がないと言われている、この社会の多数の人は、すでに配慮されているということなんです。例えば、幅が狭すぎて同僚とすれ違えないオフィス。いくら狭くても60センチぐらいの幅は通路とかいろんなものがあるわけですね。でも車椅子で通るためには80センチぐらいのやっぱり通路幅がいる。これ、二つ目の例はですね、レストランの、天井がですね、高さ140センチの天井。私、車椅子ですとね、140センチの天井で全然困らないんですよ。でも日本の住んでる人の標準的な体格です。140センチだったら大体立ち上がったら頭を打ってしまいますよね。さらに、これはこのテキストを作るときにこんなのあったら一番嫌だな、みたいな話で盛り上がったんですけど、ローンを組んでマイホームを作ったのに階段がなかった。夢のマイホームが階段ない。2階建てのね。でもこんなのって、内覧で階段がないって分かったら、その業者訴えられますよね。不良物件作った。そうなんです。ご安心ください。例えば先ほどのレストラン。レストランの天井は 2.1 メートル以上ないとダメなんです。これは建築基準法という法律で定められてるんですね。でも、じゃあ例えば車椅子で通るための幅80センチであったり、そういったものっていうのはわざわざバリアフリー法っていうことでないと、適用されないというふうになるわけです。つまり、障害のないと言われている多くの人にとってはすでに必要な配慮がされている。つまり多くの人の体や状況に合わせてこの社会のいろんな仕組みができているという、そのことによって社会的障壁はすでに解消されているということです。そういう意味で合理的配慮というのは障害者になんか特別な権利を与えるとかっていうのではなくて、障害のない人が当たり前に享受していることを障害のあるものにも享受できるようにしようという、そういう、調整行為なんですね。障害の社会モデルと合理的配慮ということで、先ほどから申してます通り、健常者と言われる人にもすでに配慮されていることたくさんあります。例えば机の高さ。だいたい机の高さ70センチぐらいものが多いんですけれども、実は車椅子ですとね、70センチはちょっと低い場合が多いんです。実は今日収録をしてもらっているこのスタジオのテーブルも、普段よりも10センチぐらい高めに、底上げをしてもらってるんですね。そのことによって私、車椅子でもう一番間近まで寄ることができています。こういったことなんかも合理的配慮になるわけなんですけれども、そういうふうに健常者が2階に上がれない建物はないということに象徴されるようにですね、多くの人にとっての配慮されているものが、障害のあるものにとってはまだ配慮されてない。この配慮の不平等を解消していくということが合理的配慮。だから合理的配慮をしないと、その不平等がそのままになりますので、だから差別だという、それが障害者権利条約や障害差別解消法の考え方だということになります。